はい、こんにちは、こんばんは。ゲーム動画でいこうです。共闘言葉 RPG ことだまを始めていきましょう。さて、プレゼントを受け取りましょう。どうしましょうかね。特殊設定。ですね、今2457ですか。ということで召喚を行っていきたいと思います。裏言霊祭り、魔導士召喚クレーフェ、あー、フェアリーテールのコラボですね。これは何だろう。ああ。なるほど。交換できるわけですね。すると。そしてですね。もう一度召喚に戻りましょう。これで、まず、銀の言霊で、10連召喚。測ります。お。超裏言霊祭りをやっていきますか。10連を2回引けます。10連は星4以上が1個確定ですからね。行ってみましょう。さて、どのものが出るかな。お、星5が出た。1個、星4ですね。まずは悪しき者どもよ、桜のように散らしてやる。あやとりができれば私は幸せ。さ、我が名はクランケン。我が海に立ち入るならば相応の覚悟を持て。怪獣王クラウン剣、無数の触手が大波を起こし海を荒らす不届き者を喰らい水底へ沈める。かつての友リンドーブルムとは敵になったということですね。さあ、最後の星4は、ねえ、私にメイクさせれば驚きってなるわよ。なるほど、すごいな。まあ、星5がこれですね。怪獣王クラウン剣ということで、
とは通常の言霊召喚もできんのか。これを重ねていく方がいいのかもしれないんですけどね。さあ行ってみましょう。すごい。なんだこれ、後ろまでかな。あー 星4も一つだけか。これは低迷ですね。以上ですね。まあ、順々にやっていきましょう。宿題がもらえます。プレゼントもありますね。お、まずですね、次はここで、順々に行ってみましょう。闇の大陸ステージ1ということで、結構クリアしてるな。あ、でもこれを闇属性星4降臨1、一つへってなってますね。行ってみますか。おっと、ハートゼロですね。これは赤が強いはず。さあボスです。強そう。シールドブロックは敵の防御力を上昇させるブロック。言葉をつなげて早く破壊するのきということです。跳躍、緊張かな。おいおい、ナーコンボ 1.6 倍です。ヤシオマたち回復してるの。炎を乱す者許さん。うわマドロー、行くよ。倒しきれないか。なかなか強いですね。コンボ、いざ天気無限。すごい。あ、一発で倒しやがった。
さあこれで星4の取ってんだ。あとですね、この言霊なんですね、他の人と遊ぶのがあんまり得意じゃない。ですが、その辺はいいのかな。なんか上級とか多いな。表示条件はいや闇属性一緒見たい。なんか相当の強いキャラですね。犯人とか看板か、すごい。どこぼられた。今日の天気はゴールでしょ。点数稼ぎにもならん。さあ結構これでどうにかしてくれよこの状況。おっと、ただの海鳴りと侮るな。結局復活しちゃうんですよね。しまったな、可能性を縮めちゃったかな。コンボです。蹴散らさる。ワポー。悪夢は抑えられないぞ。階段で鈴になりな。正義は偽りを破る。おっとすごい。
さあ復活しちゃう。赤属性なんで青なんですけどね。どこもですか。癒しの冷水よ。そのダメだよ。その動揺もらった浮き。ここでボスが倒れたが、問題はザコが復活するかもしれない。おっと、空き缶ですか。さて何を出してくるかな。缶くんとくんどくんどなんてあるんかな。かかおっと、ナーコンボに止まっちゃったか。海の裁きを受けよ。なんと結構強い。しかし復活はさせないみたいですね。ここは助かります。一番めんどくさいのはボスの復活させるメンツです。雑魚ですからね。契約とか多すぎる。配役か。アロハとかないんかな。配役があった。悲しみの歌が聞こえる。配役させた。僕だけいればそれでいい。もう一気に倒した。うまく活躍はできなかったですが、結構上からどんどんとアイテムを獲得できてるみたいですね。さらに上昇です。さらに星音がありますね。どんどん強力になってくる。
はい、いろいろクリアして取ることができました。お、クシゴだ。またルーシーだ。またルーシーだよ。はい、というわけで、以上ですかね。これだけやっときましょうか。闇属性を手に入れないといけないんですが、バランスですよね、ここは。リアリティ順に並べ替えよう。そうするとこれは変えないといけないや。一人で行きましょう。ついな。運が3つってきついな。そういうのも8コンボいった。こっちが本業なの。まず1体倒したな。ただ飯最高。ゲームの始まりだ。硬すぎるわこれ。で権利で行こう。7コンボですね。
美しさこそ強さだわ。回復していく。悪夢は抑えられないぞ。占いを始めましょう。結構きついですね。これ初心者なんだ。ですか。その動揺もらったウキ。みんなを守るでござる。これが私の魅力よ。ゲームの始まりだ。ようやく半分か。間に合うか。護身術の護身功。下山とか行けたなし。ごコンボ。ごコンボしかない。楽して暮らして。これが私らの歌だ。俺だって魔法使いの端くれだ。なんか私は歌だって、なんかマクロスっぽい。あー、かなり傷やいた。やばい。するその動揺もらったウキ。ここは助かる。みんなを守るでござる。こっちが本業なの。受け切れないやろな。また運が多い。コンボにしかならないか。みんなを守るでござる。なんとか一体倒したが、ボスを。これが私の魅力よ。占いを始めましょう。しばく？ああ、しかしヒットポイントは残っていた。俺様の勝ちで決まりだよ。おお、いいですね。
さっきのと、さっきのじゃん。ニーブくん。多分ピクトク。はい、というわけでここまでかな。はい、となります。はい、コトダマン少し遊んでみました。また遊んでみたいと思います。久しぶりだったんでね。はい、よろしくお願いします。ご視聴いただきありがとうございました。ゲーム動画でいこうでした。